はい、皆さんこんにちは、金沢のたかしです。今回新しい作業台の方をね作っていきたいと思ってますが、ガレージの中がね狭くて、ちょっと作業台の方も入れれませんのでね、ちょっと新たに新しい作業台の方をね作っていきたいと思っています。はい、買い物の方ね行ってきました。で、今回使用する材料ですけど、2x4 の材料、これ長さ1830ね、これ2本、使用します。で、1本ね756円、税込みでね、これ2本ね1562円、コンパネですけどね、これがちょっともらいもんになりますんでね、まあ、ホームセンターとかで買って、いただくと、だいたい1枚1000円ちょっとぐらいかな、ね、これ1枚ね使用します。で、あとですけど、あとがキャスターね、キャスターこれが1個226円、このキャスター、4つね、これ使います。で、今度ねキャスター用のこの木ネジ、これが 4.5 のね長さ 16mm、これ一応余分にね、2つ、ちょっと買ってみました。で、これ1個ね、226円、税込みでねなります。はい、これ使ってね、ちょっと作っていきたいと思いますけど、一応ね図の方ね書いてみました。こんな感じで、まあね、ちょっと書いてみました。まあこんな感じでね、ちょっと作っていきたいと思います。コンパネを1500の長さに切るために寸法を測っています。今度は 2x4 の木材を850に切って、これを4本作りたいと思います。電ノコでコンパネの幅900を2枚半分にしていきます。この時コンパネが台に半分乗ってなかったのでハラハラしました。台になる部分のコンパネを1500で2枚、切っていきます。 2x4 も同じく850で4本切りました。面を整えるためにヤスリがけをしています。コンパネも同様にバリ、トゲをヤスリがけします。作業台の足を固定するために1箇所に4つ穴を開けるので、取り付ける位置を決めて印を4箇所していきます。今度はビス止めする穴の印をつけてます。4箇所でビス計16本使う予定です。1箇所に4つの穴を開け、これを4箇所同じ工程でしていきます。仕切りもヤスリがけをして柱の部分の角を切っていきます。これも4箇所同様に同じ工程をしていきます。仕切りの部分もビスで固定するので、1枚に2箇所の穴を開けていきたいと思います。下の台に穴を開けないようにすごく神経を使いました。仕切りの部分に今2箇所ほどビスで固定をしているところです。
なかなか焦点が合わずやりにくかったです。今これは足のところを固定するために4箇所、ビスで留めています。安定感が悪くてなかなかビスが打ちづらかったけど、まあ、なんとかうまくビス止めすることができました。仕切りを固定したものをかぶせて、あとは本体にビス止めをしていきます。やっと終わりに近づいたのでやれやれという感じですね。ここは慎重にビス止めをしていきます。穴がずれてしまうと超大変です。仕切りの部分も2箇所ビスで固定していきます。計8本でビス止めをしていきたいと思ってます。最後の工程で、あとは戸車を今本体に足に取り付けしている状態です。これも4箇所1箇所につきビスを4箇所、止めている感じになります。はい、それではね、作業台の方ね、完成しました。はい、こんな感じになりましたね。で、横の方ね、一応ね、軽くなんか置けるように、一応横にもね、こういう棚ね作ってみました。あとね、ここにね、作業台ね、ここにね、物が置けるようにもね、ちょっとしてみましたね。で、ガレージのね、この中、作業台どうしてもね、トライコ入ってますんで入れれませんので、足のキャスターつけて一応しまえるような形、横ここスペースねちょっと空いてますんで、この中に入れるような感じでちょっとこうやってね、しまおうかなと思ってますね。とりあえずね、使い勝手もいいかなと思ってますんで、普段ね、天気のいい日はね、こうやって出してね、こういう感じで作業の方をしたいかなと思ってます。で、雨の日はね、またね、これ出してますとね、雨の中巻き込んで、濡れたりしちゃいますんで、またこれ足キャスターねついてるんで、まあ動かしたりできるのが一番ねいいかなと思います。はい、それではですね、今回作業台の方をね作ってみましたけど、皆さんいかがでしたでしょうか。またね、コメントの方もね、よろしくお願いいたします。チャンネル登録の方もね、またよろしくお願いいたします。はい、それではね、最後までご視聴の方をね、ありがとうございました。じゃあね。